市民連合横浜結成おめでとうございます。制服向上委員会会長の橋本美香と言います。本日はそちらにお伺いしたかったんですけれども、先に決まっていたラジオの収録があってお伺いすることができません。すみません。その分後輩が頑張ってくれていると思います。今年の夏の選挙、とっても大切だと思います。暴走する安倍政権を止めるために各地で市民の皆さんが立ち上がっています。もし夏の選挙で負けてしまったとしても、これがラストチャンスではありません。これから先を生きる子どもたちの未来のために、皆さん共に長い目で一緒に戦っていきましょう。私たち制服向上委員会も歌える場所があればのどこへでもの精神で頑張っていきますので、皆さん一緒に戦っていきましょう。頑張りましょう。批判的な声が大きく高まったということです。しかし、そういう声を無視して法律を無理やり国会で強行採決して作っちゃったというところは、戦争法成立の過程で明らかだろうと思うんですね。ですから、憲法というのは変えてもいいんじゃないかとかいう意見もあるかもしれないけど、この政権によるこの流れの中で配信のための活動を通じていろいろな方々と知り合うことができました。勉強を深めるにつれて、この法案自体が違憲なものであるという確信も深めましたし、それ以外にも沖縄のことだとか TPP のことだとか、当時はマイナンバーのことだとか、いろんなこと、ありとあらゆること、いろいろな方面につながっている仲間たちとともに認識を深めてきました。そして、勉強会やこれに悪くなっているのは今の政権のせいだという思いを確信として、このような形で、ずっと走り続けています。で、よくデモや凱旋やいろんな形でアピールをするたびに、やっぱり一部の人からは選挙こそが民主主義だみたいな批判もありました。私自身も本当に議員定数の配分をどうにかしなければならないという思いが公になったことによって、いろいろな立場を取る議員の方々とも野党共闘という一点において、一緒に応援し、国会に送ることができるのではないかというわずかな光が見えてきました。ただし本当に今、安保法廃止だけではなくて解決の問題やいろいろなことすべて、やっぱり現政権に対して脳を突きつけていくべきだと思っています。多くの、共感を得る仲間とともにさらにでした。その政党任せにしていた自分のことも反省しながら、今度こそ私たちの声を、みんなの声を伝えていく役割を皆かな皆線としてつながりながら、そして今回夢を、一緒に果たしていければなと思います。まず実行委員会としては市民連合の3つの柱に賛同し、賛同団体もさせていただいております。そして神奈川県内で活動しているので、この神奈川の地においてその同じ目的を持って活動している市民連合横浜みなかなと、またみなかな、あともうたくさんいろんな団体も立ち上がってますけれども、それとまたこの市民連合横浜みなかなっていうのは、別で考え、市民カンテレではなくてまた違うというふうに考えてよろしいでしょうか。そのあたりがごめんなさい、名前が入っちゃってるっていうのと混同してしまってるんですけど、もう一度ご説明いただいていいですか。連携を取りながらやっていくつもりなんですが、横浜市っていうところに地域を持って、そこを基盤として、で、勝手的ではあるんですが、私たち勝手にと思ってません。市民の忠実に私たちはいる。数的には今そういう状況かもわかんないけど、はっきりとそういう表現を自分たちは追求していくし、今後つながっていって広げられるということは確信しておりますので、そういう広がりでいったら、みなかなは全県のつながりを組織としてもですね、やっておりますので、そこと連携を取りながら、ある意味独自的に横浜でやる。それぞれは独立して連携を相互に、追求すると。こ
そういう関係になろうかと。それは他の地域組織に対しても同じです。ノーベルさんのところとの関係においてもそういうことを追求していくと。ゆっくりいきましょう。主催者側からお二人この間の経緯と、あとこの会の趣旨みたいな話をさせていただきます。それが第1部です。第2部として、市民連合横浜星みなかなの事務局の広井と申します。よろしくお願いします。市民連合横浜みなかな、先ほどですね、記者さんの発表を終えまして、世間的なお披露目も一応通過したと。実際には21日に全大会を開いて、設立趣旨書、それから名称、それから方針ですね、こういったものを了解を得て、スタートしています。市民が何とかしなきゃ世の中動かないというその切実な思いとですね、それから大掛かり体制を築くことによって多くの方の参画を得て、トルカの方でもですね、地域的に横浜西部でみんなで選挙という組織を立ち上げようというような動きになってきていると。そういう点ではやはりみんながつながり合う、違いを超えてですね、共闘するということが非常にですね、大事になってくると。お互いを認め合うというところがですね、本当に今知恵を働かせてやらなければならないことではなかろうかというふうに思います。そこら辺はですね、この発足集会の記念のこのプログラムの趣旨書の中で、私の方からは特に強調させていただきたいと。私たちのつながりの姿勢ですね。で、絶対にですね、ばらけてはならない。私たち長年の経験、いろんな方はお持ちだと思いますが、70年代、散々な目にありました。そういうことをですね、はっきり超えて、ここは踏ん張らなきゃならないというふうに思います。ご紹介いただきました高田健です。昨日も国会の前でずっと叫んでました。昨日3万7000人、私たちの予想を大きく超えているんですけれども、3万7000人の市民が集まりました。3月19日には日比谷大学堂で5800人、立て続けに総学レコード実行委員会も行動しているわけですが、この19日にしても昨日にしても全国多分30数県で同じような行動が行われているというのが最近の特徴だろうと思います。その後、沖縄労働運動の一定期間の雇用はありましたけれども、その後70年後は結構学生同士の内側とか連合赤軍の浅野山荘などという時代も含めて、特に青年学生運動が大学の中ではほとんど壊滅するという状況になって、輸送費だけご負担願います。でそれで特にこれ以外18歳の選挙権ということだけでなくて、いろんな問題についてね、新たな中身を付け加えて配っていきたいと思っています。こういうこともやっているということをご紹介しておきます。憲法基準の平和賞については何かと見る機会もあると思いますし、ネットですぐ分かりますので、連絡先とかはそれをご参照ください。桜チューリップ満開に近い横浜公園を通って何かワクワクしながらこちらに着きました。今ほど高田さんの凛とした熱い熱い声にメッセージにうるうるしております。発足アピール案読み上げさせていただきます。親愛なる横浜市民の皆様へ、市民連合横浜みなかな発足アピール案。本日私たちは横浜市民の政治運動の伝道開港記念会館に集い、市民連合横浜みなかなを発足させました。昨年9月、安倍政権は日本国憲法を蹂躙し、
海外で武力行使を行う安全保障関連法を強行成立させました。以来、私たちはノーパッサーン、パサルモス、奴らを通すな、我らは通るぞと参議院選で必ず勝利しよう、戦争法を廃止させ、立憲民主主義を回復しようと胸に刻みました。そして2000万人署名活動を推進し、参議院選挙を戦う市民組織を準備してきました。本日、横浜の地でもその組織を立ち上げたのです。私たちの目標、行動指針は明確です。戦争反対、平和を守れと叫ぶ民意を無視し、戦争法成立に加担した自民、公明、与党議員を選挙で少数派に追い込み、戦争法廃止の野党議員を多数派にすることです。この国における立憲主義を回復すること、平和で安定した国民生活に寄与する民主的政治を実現することです。そのために私たちは、互いの違いを認め合い、尊重し合い、市民は共闘して、選挙で野党共闘と、こうした政治行動を支え、支持を広げることです。安倍政権の暴走は、マスコミ統制など、とどまること知らずです。誰の目にも明らかなアベノミクスの破綻を取り繕い、耳当たりの良い、矛盾した経済社会政策を並べ立て、実際には格差社会の拡大、社会保障費の削減等による生活破綻です。そして自公と改憲勢力を含めて参議院議員3分の2議席を獲得し、憲法改括付き制の画策です。改公・改名の372万余りの都市、国連からピースメッセンジャーの称号を授けられている国際コート横浜に暮らす私たち市民は、こうした安倍政治を受け入れない、許さないと全力で戦うことをここに宣言します。親愛なる横浜市民の皆さん、来たる7月参議院選、予測される衆参同日選挙、安倍政治を許さない、野党は共闘、市民も共闘を合言葉にして全力で戦いましょう。平和で安定した暮らしの確保と子や孫たちの未来のために、市民連合横浜、みなかなそのために発足し行動します。2016年3月30日、市民連合横浜、みなかな発足集会参加者一同。ということです。本当に皆さんお疲れ様です。ありがとうございました。引き続きですね、5時から憲政記念館で集会が行われます。そしてその後、国会請願キャンドルデモも行われますので、お時間の許す限りご参加よろしくお願いします。5時には憲政記念館の集会始めていきたいと思いますので、参加される方は速やかにご移動の方よろしくお願いします。本日は本当にありがとうございました。ありがとうございます。でいきますと、目の前が憲政記念館となります。はい、ありがとうございます。参加